こんにちは。こんにちは。こんにちは。アンチャンネルの安藤雄一と吉本健太と上村雄一と松田雄二です。今日はどこですね。福岡ゴルフクリニックというどこにありますっけ。野間に。野間にあります。福岡の野間というところから、はい、南区のですね。南区ですね。にあるゴルフレッスン場から友達の松田雄二くんが来てくれました。隣にいる方はちょっとスルーしましょう。はい、今日はですね、皆さん、みんなすごいレッスン のプロなんですけど、最近ドハマりしたレッスンを一人ずつ、ドハマりって生徒さんにも一瞬で治ったとか、レッスンってなかなかしていただいても、やってもですね、いきなりポンとこう効果が出るわけじゃないんですね。でそれで各自各々にこう最近ドハマりしたレッスンの内容を説明していただきたいと思います。ぜひいろんなレッスンが見れると思いますので、皆さんも参考にされてください。では早速やっていきます。はい、僕はですね、今回紹介するのはコースでスライスや右に飛んでしまいやすい人に向けての、ポイントという形でやっていきたいと思います。コースに行くとですね、練習場みたいに四角い空間、平行な空間がないので、どうしてもターゲット、これグリーンだと思ってください。グリーンや目標物、ターゲットに対してどうしても向きづらいので、ついつい自分自身がターゲットに対して向いてしまうっていう癖が出やすくなります。なるべくターゲットに対して自分が平行に立つことが必要になってきますけど、大きく考えてもうターゲットに対して自分の体をまず向けてみましょう。体を向けた後にしっかり体を開いて左を向いてるっていう意識を作ってみてください。その後にクラブのスイングをこのターゲットに対して振っていくっていうスイングをしていく。そうするとコースではついつい目標に対して向いて、どうしても目標に対して振ってしまうので、クラブがアウトサイドインって言って、クラブが自分の体から離れたところから置いてきてしまう動きを左に向いて右に振ることで、クラブを自分の体の近くから振るインサイドアウトっていうような動きをするようにできやすくなる。なるべく自分の右脇が締まりやすい環境を作るために、シンプルに左を向いて右に打つ練習をしてみてください。コースで一番効果的に出てくると思います。目標を体で向かないで、クラブが振れるようにしてみてください。しっかり左を向いて、右に振る。これだけ注意して、スライスの人、右に飛びやすい人は練習してみてください。お願いします。はい、こんにちは。本日ご紹介したいレッスンの内容なんですけども、結構皆さんゴルフのクラブ軌道、俗に言うスイングプレーンと言われるものなんですけども、そちらを安定させるための一つの練習法をご紹介していきたいと思います。今日使っていきたいのがこういったちょっと長めのタオルですね。タオルを使うんですけども、結構皆さんご自分の癖的にアウトサイドインになる、インサイドアウトになる、それぞれ癖があると思います。ただこの癖があるのはご存知でも、じゃあどこが正しいのかというのを知らない方も多いので、こういったタオルを使うとそこがイメージしやすいので、ぜひ試してやっていきたいんですけど、一回試してみますね。地球に対してタオルを置きます。そしてこのクラブの軌道というのはイントゥインと言われるもの、内側から内側に抜けているものですので、タオルは少し内側に曲がってくるように置きます。そしてこのタオルに沿って振っていきましょうというふうな動きをしていくことで、クラブの軌道を安定させていきます。このタオルを置くことによって、例えばアウトサイドインの方、外側から内側に入るという方は、クラブを振ってきたときにタオルから遠いところから近づく軌道になります。逆にインサイドアウト、内側から入るのが強い方っていうのは、
タオルから離れる動作になっていきやすいので、タオルの近くを振るようにしていくと比較的スイングプレーンが安定してくると思います。ここが安定してくるとコースに行った際にアドレスの方向のズレというのが起こりにくくなりますので、ぜひ一度お試しください。はい、じゃあ次吉本プロです。なんか最近自分のキャラ設定に迷ってるらしいです。ちょっとキャラがブレブレです。サングラスはどうされた？目が悪いんで。はい、じゃあ室内ですけど、はい、やっていきましょう。今回はですね、ちょっとすいません、今回はハンドファーストインパクト のアーリーリリースですね。アーリーリリースのこれ、この前レッスンで一発でちょっとお客様が直ったんですけど、その動きをちょっと紹介していきたいと思います。トップからの力のかける方向ですね。で、トップからクラブ浮き上がっていって、切り返しで手元をですね、体の方によく引きつける方がいらっしゃいます。で、引きつけてしまうとクラブヘッドっていうのは膨らんでアーリーリリース、引きつけてしまうと手首の角度も解きやすいです。クラブヘッドにこういう力を加えるんです。で、どこにどう力を加えればいいかというと、トップからの切り返しでは左足に内重を踏み込みながらグリップエンド方向に力をかけましょう。で、グリップエンド方向に力をかけることで手首の角度がキープされた状態でインパクトしやすくなってます。じゃあ一球打ってみたいと思います。トップからグリップエンド方向に力をかける、引いたらね、外側にかけるだけ。これでスイングすると早く強く分からないと思うんですけどもっとゆっくりやった方がいいじゃないですか。そうそう、はい、ちょっと誰も見えないというこれスローできます。スローはちょっと分からないです。やり方が分からないんで。だから、外側に力を加えると、手首の角度をキープした状態ができますので、あとは体を回転させていけば、ハンドファーストにボールを加えれる。吉本さん、そのサングラスちなみにどこのですか？これはアディダスです。さすが。めちゃくちゃお気に入りです。いつも。はい。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。私はですね、今回このツアースティックをこのベルトにつけてやっていきたいと思います。これ前、昔アンチャンネルでもやったんですけど、ポップスイングから左腰が上がりながら回転する方、こういう方っていうのは右が腰が低くなります。で、左腰が上がるので、このツアースティックが傾いて上がりますね。そうすると、背骨の軸が傾いてしまって、ボールを下から煽ってしまうような形になります。もしくは今みたいにダフってしまいますね。もう一回やります。アドレスから、このアドレスの時はこのツアースティックが平行になってるわけですね。で、テイクバック取ります。バウンスイングでツアースティックが上を向きながら、もう傾きながらですね、腰の回転が要は左腰が高くて右腰が低い位置にすると、これ上半身も下半身の動きに絶対比例しますので、こういう方は大きなミスになりがちですね。なぜならフォローが高くなってしまう、高くなりすぎてしまうからです。大事なのはアドレスをしてダウンスイングの時にこのツアースティックがもう平行というより真下を下を向くような感じですね。右腰が高いぐらいの感じで切り返していただくと体の芯も立ってきますので、結果としてクラブが上から入ってダウンブローになるようになります。上半身の動きっていうのはですね、下半身の動きに絶対比例します。下半身が流れたりこっちにですね、左腰が高い位置で回ったりするとこういう風に右肩と
前傾が右に傾いてしまいますので、左腰が低い位置、右腰が高い位置でしっかり回せるようになると、この背骨の前傾が倒れませんので、ぜひ皆さんもやってみてください。上村プロ、増田プロ、吉本プロ、安藤の順番でやっていきましたけど、まあ、ああいう風に結構ハマるようなレッスン内容がありますので、ぜひ皆さんも、やられてみてください。で、松田裕二くん、僕の親友なんですけど、野間で、レッスンやってるので、ぜひよかったら行ってみられてください。本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。またこの動画がいいと思ったら、チャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いします。